キムテヒ、復帰の予定は、インタビューで言及、運命のように、写真イコール、ELL。E、女優キムテヒのグラビアが雑誌、L、10月号を通じて公開された。グラビアコンセプトについて話し合う中、ありのままの姿を見せたい、と話したキムテヒは、今回のグラビアで白い T シャツにジーンズ、パ、ステルトーンのニット、シンプルなドレスなどを着て、誇張されたポーズや人為的な演出なしにナチュラルで淡白なグラビアを完成させた。続いたインタビューでキムテヒは、今回の撮影について、久しぶりにファンに私の姿を公開するので、今まで私が見せたかったナチュラルな姿、ありのままの姿を見せようと思いました。普段はすっぴんにジーンズ、T シャツ姿で外出することが多いです、と伝えた。キムテヒは、綺麗な女優、というタイトルから脱して、今後はもっと人間的な女優として近づいていきたいと本音を伝えた。歳を取るというのは、とても自然なことでしょう。綺麗に見えなくてもナチュラルで気楽に、演技するときも日常でもそのような姿を見せたいです、と話した。復帰計画に関しては、私の心を動かす台本を見たときのときめきが懐かしいです。そのような作品が運命のように現れてほしいです、と伝えた、キムテヒ、VS カンパニーと1000。即契約を締結、全面的にサポートする、キムテヒ、3ヶ月ぶりにインスタ更新、出産後の姿が話題。